皆様こんにちは。今日の宮司です。今日は山形の西バイパスから来たところに登り旗が立っています。冷やしマスク始めましたということで、全国放送になっている自販機がここにあります。大人用マスクありますね。なんかいろんなものがあります。トトロがいます。子供用マスクもあって、むきぐり、梅かつおたくあん、なんか何でもありますね。そんな山形の冷やし文化いっぱいの冷やしマスク自販機に来てみました。ここは全国放送にもなったので、こんなポップもあります。なかなか面白い取り組みをしているところに来てみました。ちょっと高いので買わずに帰りたいと思います。それでは皆様、失礼します。